清水さん、土地って駅から近くて南向きで成形地で、これが揃ってる土地がいい土地ですよね。まあ皆さん言いますけど、その土地ってないですよ。それは土地ってなかなか100点満点っていうのがないので、どこで妥協するのかっていうのはちょっとこれから頑張ってやっていきましょう。改めて自己紹介をお願いいたします。大阪市北区で設計事務所と工務店をやってる大師ビルドの清水です。自然素材と高断熱の家をやってます。土地のご相談は多くて、特にね1月2月から5月ぐらいまでですかねっていうのが一番多いような感じをしてます。僕らもこの業界ずっといてますが、土地を見れば大体ここでどういうふうにしたらいいのかなっていうのは分かるような感じはしますので、今日はその辺の大事なポイントを話せればと思います。今日のポイントいくつありますかね。一つ目は先ほど言いました100点満点の土地はないですっていうことと、二つ目は不動産を買うっていう考え方、いわゆる資産っていうよりも暮らしを選ぶっていう感じで考えてもらえればなと思います。三つ目は土地の値段だけ見るんじゃなくて総額ですよね。土地、建物、いろんな諸費用合わせた総額っていうのを抑えてください。その3つっていう感じになります。100点の土地は存在しない、これちょっと夢のない話に聞こえるんですけど、例えばですよ、一番分かりやすい言い方をすると、すごい中東のお金持ちがいてはって、これは大阪駅前にビルを持つんやという感じで言うたところで、もう大阪の駅前に土地はないですよね。もうないものはないんですよ。だからなんぼ言うたところでないですっていうのが答えになりますので、もうそんな100点のものを探すんじゃなくて、今ある中でじゃあここやったらいいんじゃないのっていうところを頑張って探すっていうのが一番のものですね。ここでどんな暮らしって具体的にはどういうふうに土地を見るんですかね。僕らもそうですし、うちの会社の設計の人間も同じ目線ですけど、まず暮らしですよね。住もうと考えた時にここで住んだらどういう暮らしになるのかなと、こっち側向くと山が見えてるとか、こっちが海が近いのでこっち側から風が入るとか、そういったものって現地行くと分かるので、その辺を見てプランの方ねやっていく、土地に合わせるっていうのがね一番大事なことだと思うんですよね。いろんなものを考えながら、条件あると思いますけど、暮らしっていう目線でその土地を見られるとまた違った見方ができるかなと思います。でも土地って普通不動産屋さんに任せるんじゃないんですか。基本的にそういう感じやと思うんですけど、そこでいいものがあったら僕ら呼んでいただいて最終見せてもらえばという感じになると思います。先ほどから言ってるように不動産の見方と僕たちが見る見方っていうのはちょっと違うんですよね。通風であったり、隣の家の関係であったり日照であったり、そういうのを僕らは見てるので、ちょっと不動産屋さんとは感覚が違います。じゃあ駅から徒歩5分の土地と徒歩12分の土地があったら不動産屋さんは5分の方を進めますよね。進めると思います。同じ値段であったら資産価値の高いのを進めると思うんですよね。ただ僕らは例えばですけど、駅から歩いて5分のとこでちょっと賑やかなとこ、便利のいいとこやったら、逆に12分ぐらい歩いたところの方が落ち着いて静かな場合であれば、やっぱり静かに暮らしたいところは12分ぐらいの方がいいと思います。で、実際私もそうやったんですけど、3丁目と2丁目とか1丁目とかこうあると思いますけど、そのちょっと違うところで同じぐらいの大きさで、もう一つの方が前の道路が6メーターあるので、不動産屋さんから言うと資産価値はこの6メーター道路の方がいいですよっていう感じで言われたんですよ。確かにそっちの方が公開評価証明とかそういうのね、資産的にはいいかもわかんないんですけど、パッと見るとね、斜め向かいに公園があったんですよ。でそこに桜の木があったんですね。こっちが 4.7 メートルなので別にそんな暮らすのにね不便じゃないですので、やっぱり公園があって桜の木があるとずっとねその景色っていうのは変わらないので、やっぱりそっちが選ぶ。でも不動産屋さんは資産価値っていうので6メーター道路の方を進めるんですね。これが差やと思います。
安い土地が出たらラッキーじゃないですか？ラッキーやと思いますただね、大体土地って相場でしか出ないです。例えば水道ガスの引き込みがなかったり、擁壁が古かったり、古い家がついてて解体費用がいりますよという感じになると、結局は大体同じぐらいになるはずです。安いというのはなかなか出ないと思いますよ。じゃあ安い土地をもし見つけたら何を確認すればいいんですかね？ちゃんとそこで家が建つ総額のことを考えてください。古家があっただけでやっぱり解体費用300万とかかかってしまうと、マイナス300万で売られてるかもわかんないですよね。不動産屋さんも売れる値段でしか言わないので、擁壁は結構補修とかあると400、500万かかる場合もあるので気をつけた方がいいです。擁壁って何なんですか？擁壁っていうのはよく土地が上がってますよね。大阪であれば千里とか千木とか、コリエンとか枚方とかもそうですけど、土地が上がってて昔石積みされたやつ、今はコンクリートでやられるのが多いんですけど、段差を解消するためにやってるようなもんです。それをやり替えないといけない場合があるということですかね？時々ありましたねそういえばあれは見抜けないぐらいのすごい話ですね、はい、不動産屋さんも知らなかったですからね土地があって、裏側に2メーターぐらいですかね、擁壁があったんですけど、一応託蔵の完了検査の番号も重要事項説明書に書いてあったので、そのままいけると思ったんですけど、確認申請出す時にちょっと役所の方で事前協議みたいなのがあって、託蔵の番号を書くと、家の方がその元々の擁壁を潰されて違法な擁壁をやられたところがありました。でそれでやり替えっていう話があって、3ヶ月ぐらいですかね、工事がストップしたという、いうのもあります。擁壁がそのまま使えるかどうかってなかなか素人には分からないと思うんですけど、どうしたらいいんですかね？分かんないと思います。なので土地見つけられた時遠慮なく言ってもらったらいいと思いますので、擁壁って高低差のあるところで、必ずそういうね土を止めるためにやってるもんなんですが、実はもう築年数が古かったり基準法を満たしてないっていうのも多々あるんですよね。託蔵規制前の土地っていうのもあるんですよ。でその場合規制前やったのでそういう書類も残ってなくって、古いね千里ニュータウンとか千木ニュータウンの初めの頃ってそんな感じですよ。まだ託蔵っていう法律ができてなかったので、なのでちょっとそういうのは今はそこに負荷をかけないようにやるのかやり替えるのかっていう形になってます。今もちょっとお客さんのとこですけど、千里ニュータウンの方ですが掘り込みガレージがあって、それがやっぱり昔古すぎて書類がないと、役所の方から安全性が確認できないのであればやり替えてくださいということなので、掘り込みガレージ一遍潰してちゃんと構造計算した今擁壁が建ててます。それだけでも何百万ってかかってきますよね、多分。ごめんなさい、何百万じゃ済まなかったですそうやっぱり土地探しから不動産屋だけじゃなくて、工務店とかその建築の方にも見ていただいて相談するっていうのが見落としを防止するようなことですかね。ですね。そういうのは不動産屋の重要事項説明書とかにももちろん記載はされてるんですかね。託蔵の許可を取られているやつであれば書いてると思います。ただ託蔵の法律の以前に立っているものであったりっていうのであればもうちょっともうわからないので、大きなニュータウンは割としっかりやられてるんですよ。でも街中にある小規模なとかありますね、10件とか20件とかでやってるところなんかいうのは割とその辺曖昧な場合が多いです。他にも土地探しで見落とされがちなことってありますか？皆さんねハザードマップは見られるんですよ。でも大阪の場合大阪市でももう全部ハザードマップです水没するようになってるので何とも言えないんですけどね、上町台地以外はね、もし水害があったらということですけど、用途地域というのがあるんですよ。で何を建てていいかっていう感じで13種類あるんですけど、住居系が8つ、商業系が2つで工業系が3つなんですけど、例えばですけど静かに暮らしたいのに隣カラオケボックスができるような用途地域やったら急にできてもおかしくないんですよね。そういう形で駅前で便利なのでここに決めたっていう方でしたら、急に大きなスーパーができたりとか変なお店
ができる可能性もあるので、その辺はちょっと見られた方がいいです。で、住居系で一番きついのは第一種低層地域っていうことなんですが、低層住居専用地域なんですけど、そこでしたらコンビニもできないっていうことなので、もうほんまの住宅街になります。で、そこに大体割と建築協定みたいな、その町内で決めてるような協定もあるので、そういうところは割と閑静な住宅街ができるようなイメージやと思います。それ自分の暮らしにその用途地域が合うかどうかどう判断するんですかね。やっぱりその辺は建築のプロと一緒に考えた方がいいと思います。不動産屋さんも分かってるんですけどね、重要事項説明書とかに必ず書かんとあかんので、ただ先ほど言った通り不動産屋さんは売るっていう視線で見ますし、資産価値っていう視線なので、僕らみたいに暮らすっていうものの見方やないと思うんですよ。大阪でしたね、割とね、準工業地域っていうのが結構あるんですよね。ほんでそれがなんとなく古びた工場街があって、でも今は住宅街の方が多いっていうところが割と大阪市内とかその近辺もよくあると思うんですよ。そういうところ住んでると急に隣に工場とかできてもちょっと文句言えないので、リスクは知っとかれた方がいいと思います。いい土地はどんどん値段が上がってますよね。上がってると思いますよ。もうインフレになってますので、もう大阪、京都、神戸といった主要なところで駅から近いところとかね、住環境のいいとこはそんな下がるとは思えませんので、土地の値段っていうことで考えるよりも、ある土地をいわゆる僕らの設計力であったり、そういうプランのする家でカバーするという考え方の方がいいんじゃないかなと思います。設計の力で土地を生かすことなんてできるんですか？はい。例えば、旗沢打ちとか、変形地とか、普通、地形が悪いから、不動産屋さんもパスしはるんですけど、そこは僕らも設計力でなんとかね、考えたいと思います。よく3軒とか5軒とかで、奥からちゃんとなってるんですけどね、成形。で、ここの角のところが、デベソみたいな形になったりとか、で、地形が悪いから値段が安いとかいうのもあるので、そういうのはすごく、僕らにとってはいい土地です。はい。形は成形ではないけど、一方向にしか建物が接してない建物やったら、そっちの方がいいってことです。確かに。ぐーっと奥行っての旗竿打ちなので、言ったら道路面に面してないので、中庭とか作るとすごく有効に使えますよね。その辺はね、設計力でカバーできることなので、はい。そういう感じはいいと思います。土地社長見に行かれて、やめといた方がいいなとかって思う理由というかとかってなんかあるんですか？基準というか。なんとなくここで暮らしたらどうなるっていうイメージがつかない場所。僕らもうずっとねやってて、今までで1000棟近く見ているわけですよね。サラリーマン時代から考えると、パッと見てここでどうしようっていうようなところはやめとった方がいいと思います。で、それと擁壁関係も気をつけた方がいいと思います。もうその2点です。この土地がいいねんけどって建主さんが言って、清水さんがそこに現場見に行って、いやこれはやめといた方がいいですよっていうパターンもあったんですか？今まで。何度もあります。そうなんや。その具体的な理由は何かあるんですか？大体が擁壁関係です。大阪でよっぽどのことなかったらここで暮らしていくっていうねっていうのはちょっとあれやなって思うのってなかったので、京都とかでもね。でやっぱり擁壁であまりにも高いで2メーター以上あって、ちょっと調べてもらうと建物の荷重とかいうのを計算するんですけど、それが建物が乗るんじゃなくて最低限の建築基準法でやられてる場合もあるんですよ。別にそれ悪いことじゃないので、基準法の最低限なので、ただそこに家を載せますよっていう前提で考えるとそれはアウトなんですよね。そこが庭とかガレージであれば OK なんですけど、わからないと思います。それはそこまでになると
最後まとめですけど、今話した感じで、一つ目に土地を探すとき100点満点の土地はないので、そんなにも頑張ってやらなくてもいいんじゃないかなと思います。どういうふうな暮らしでっていう形で考えてもらえばいいと思います。2つ目は不動産屋に任せず、決まってる工務店、決まってる設計事務所さんと一緒に最後この3つがいいと思うんですけど、どうですかねっていうようなご相談されたらいいと思います。僕らも常時そういった感じで行くようにはしてますので、大体もう近くであれば1週間以内に行ってこんなんですよっていうことをいつもやってます。で、3つ目は土地だけの値段を見ないようにお願いします。いろいろ造成の費用があったりとか、解体の費用であったり、引き込みの費用があったりとかあるので、全部を見てやってください。この3つをちゃんと守っていただいて、で最後土地というのはあるものしか選べないので、早い者勝ちです。いいなって思う土地はみんないいなと思いますので、抑えた人が一番手っていう感じで優先権もらえますので、その辺も合わせて考えてもらえればなと思います。ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録とグッドボタンお願いいたします。で、またコメントの方もお待ちしておりますので、関西で家を建てる方、ぜひともよろしくお願いいたします。その他の方でも家づくりなので皆さんのお勉強に役立つのであればぜひ使ってください。はい、よろしくお願いいたします。